毎度、徹子です。隣国の造船業界が、また受注ラッシュに沸いています。2022年に入っても、造船受注は好調で、大手造船3社が、先月まで、すでに、今年の目標の約 87% を受注した、先月の受注量は、中国を抜いて、世界1位のシェアになったと、自慢話に夢中になっています。ただ、現実は非常です。3社ともに赤字を積み上げていて、赤字の沼にどっぷりと浸かっています。ニュースの詳細。隣国造船会社の船舶受注実績が好調だ。大手造船3社は先月までで、すでに今年の目標の約 87% を受注した。先月の受注量は、中国を抜いて、世界1位のシェアとなった。産業通商資源部によると、隣国造船海洋、大宇造船海洋、サムスン重工業の造船3社の今年1、7月の船舶受注額は305億2000万ドルだった。今年の目標値、351億4000万ドルの 86.9% の金額で、前年同期298億5000万ドルから 2.2% 増えた。造船会社別に見ると、隣国造船海洋の受注額が177億9000万ドルで、今年の目標値174億4000万ドルを超過して 102.0% だった。大宇造船海洋とサムスン重工業の受注額は、それぞれ64億3000万ドル、72.3%、63億ドル、71.6% だった。中堅造船会社の受注額は、軽造船13億8000万ドル、大韓造船4億8500万ドル、HJ 重工業3億9000万ドル、大船造船2億1000万ドルだった。国内の中堅造船会社の受注総額24億6500万ドルは、前年同期に比べ 33.2% 増えた。先月末現在、国内造船会社の受注残高は、3586万 GGT 標準貨物船換算トン数、前年比で 25.8% 増え、世界の受注残高増加率 9.2% を大きく上回った。同じ期間、中国は 12.2% 増、日本は 12.7% 減だった。先月の全世界船舶発注量211万 GGT のうち、隣国は116万 GGT を受注し、シェア 55% を確保した。中国63万 CGT は 30%、日本6万 3000CGT は 3% だ。受注金額で見ると、隣国のシェアが 57% だ。これは、世界発注量72隻のうち19隻を受注したが、高付加価値の LNG 運搬船を独占したからだ。産業部側は、国際海事機関 IMO 環境規制に基づくエコ船舶の需要増加、ロシア・ウクライナ戦争による LNG 需要の増加などで、下半期にも、エコ船舶および LNG 運搬船中心の国内受注好調は続くだろうと予想した。とのことです。あかん。隣国造船企業のビッグスリーとは、サムスン重工業、隣国造船海洋、大宇造船海洋の3社のことです。大宇造船海洋は、2022年8月10日、LNG 運搬船7隻受注、契約金額1兆9628億ウォン、直近の売上高8兆3113億ウォン、今回の受注の売上対比 23.62% と発表しています。LNG 運搬船を7隻受注し、すでに今期の売上は8兆3113億ウォンに達していて、受注は非常に好調です。他の2社も同様の業績を上げていて、隣国造船会社ビッグスリーは、すでに年間の受注目標の 90% を達成しているんです。問題は、そのような受注ラッシュの中にあっても、3社とも全て赤字ということです。前回の動画でもご紹介しましたが、サムスン重工業、隣国造船海洋の2社は、すでに2022年第2四半期の決算を出していますが、両社とも赤字です。サムスン重工業は、総売上1兆4262億ウォン、営業利益、マイナス2558億ウォン、当期純利益、マイナス391億ウォンです。隣国造船海洋は、
総売上4兆1886億ウォン、営業利益マイナス2651億ウォン、当期純利益マイナス1056億ウォンです。ビッグ3のうち残っているのは大雨造船海洋ですが、ようやく第2四半期の業績が公示されました。結論から言えば、予想通りやっぱり赤字で、総売上1兆 1840.5 億ウォン、営業利益マイナス 995.1 億ウォン、当期純利益マイナス 1760.8 億ウォンとなっています。2022年第2四半期の営業利益はマイナス 995.1 億ウォンですが、前年同期が1兆 74.5 億ウォンというむちゃくちゃな大赤字だったので、それよりは随分なしになったみたいですね。また上期の当期純利益で見ても、2021年はマイナス1兆 2469.4 億ウォンでしたが、2022年はマイナス 6678.8 億ウォンと大幅に赤字をセーブしています。もしかすると2020年終わりからの受注ラッシュが走行しているのかもしれません。ただし大雨造船海洋には日本のインペクスから約9億7060万ドルの損害賠償を請求されています。2021年と比較するとマシになった業績ですが、この損害賠償請求でまた会社の大赤字になるんじゃないかな。ちなみに隣国が造船業について世界でもトップクラスの競争力を持っていると誇っているのは、受注が非常に好調だからです。なぜ受注は好調なのに黒字に転換できないのでしょうか。最大の原因は隣国造船業の根本的な病理、安値受注にあります。補助金がジャブジャブ入っている中国企業に競り勝つことができるということからも、その安値受注のレベルが推測できます。安値で受注するということは薄利多売の商売をするということです。タンカーや LNG 運搬船の建造が薄利多売モデルというのが、そもそも商売の根本で間違っていると思うのですが、隣国造船業界はこのモデルを採用しています。薄利多売であるため余裕がありません。2020年から資源価格が急騰し、造船の主材料である鋼板価格が急騰しました。その結果、それまでは隣国の鉄鋼メーカーに安値で鋼板を納品させていたのですが、さすがにそれも無理になりました。鋼板価格の上昇をコストに反映した途端赤字に転落し、それが現在も続いています。こちらがお隣さんの反応です。やはり適正価格じゃなければ受注するべきではない。日本と中国が低価格で受注しない理由を考えてみてほしい。受注額で世界一位と誇っていたが、それで赤字を出すことにどんな意味があるのか。勝手に受注しまくって今さら赤字は鋼板価格のせいだと騒ぎ出す。一言で言うと無能です。売上高は重要ではない。重要なのは収益性だ。受注に成功したというニュースで個人投資家を煽るのはやめなさい。近いうちにまた構造調整が始まって、その後破産してしまうだろう。そうなったら国のお金がまた投入される。足の引っ張り合いがひどい。いくら鉄鋼の価格が上がったとはいえ、3兆8000億ウォンの売上高に対して9000億ウォンの損失というのはありえない。今までどんだけふざけた価格で受注してきたんだ。受注公共と聞いた時に投資しなくてよかった。鋼板が値上がりして赤字だから国民の税金に助けを求めるんですね。その発想が本当に恐ろしいです。たくさん受注すれば鋼板も大量に安値で仕入れられると考えたのだろう。その予想が見事に外れて最終的には大赤字。中国だったら国からの命令で無理やり鋼板価格を下げさせるはずだ。さすがにこの国ではそういうことはしないはずだ。隣国は世界的に見ても造船分野が強い国だ。赤字価格で仕事を受ける必要はないので、きちんと適正価格で受注しろ。何が惜しくてわざわざ損失を出しながら受注してるんだ。会社は赤字だというのにしっかりボーナスは支給されているようです。低価格の受注をやめろ、それだけだ。以上が国民の反応です。そういえば赤字決算を発表した際、
鋼板価格が値上がりしたので赤字になりましたと鉄鋼メーカーに責任を転嫁して話題になっています。これには鉄鋼メーカーも激怒しています。怒った鉄鋼メーカーはこれまで何度も値上げを申請したのに受け入れてもらえず、その分のコストはうちがかぶっていた。今回やっと値段が上がったら自社の赤字をうちのせいにするのかと造船業界の内幕を暴露してしまいました。このように隣国の造船企業はコストをカットして安値受注に励み、受注量世界1位とか言っていたんです。ただ現在は赤字の沼にどっぷりと浸かってしまったので、そのうち沼に全て飲み込まれて消えてしまうんじゃないかなって思います。最後まで見てくれてありがとうございます。チャンネル登録をよろしくお願いします。